キングです。今日もですね、一発マリオとトロールコースやっていきますか。で、今日の一発マリオ、ネタ、ゴールが消えた、ゴールの下のところからもゴールできるっていうコースなんですけど、このコースですね、サムネを見る限り、じゃあカメックがゴールバーを消すと思うんですよ。ただどうやってゴールできるのかが気になって、このコース早速やっていきたいと思います。運も必要って書いてるから、クリア率はね結構低めなんですよ。で、一マスしかないじゃん、この隙間がさ、一マスしかないじゃん。これがどうやってゴールできるのかだよね。あー、わかったよ、これ早く行けって感じじゃないのかな。なんでこのキノコを取ってすぐに、なんで次はクリボーなのよ。さっきキノコだったのはなんで、いや意味わかんない。運も必要って、カメックが何かに変化させる運っていう感じかな、きっとそうでしょ。だから敵キャラ以外だったらゴールできる、そういう感じじゃないのかな。いや面白いね。じゃあこれはキノコが出るまで待っておこう。マジでクリボーばっかりなんだけど、キノコキノコみたいな形してるけど、クリボーも右に走っていけばクリボーになるのかな、こうやって、ほら。っていうことはちょっと待ってみよう。待っておいたら何に変えるんだろう。ノコノコか、多分ね、マリオの位置でアイテムが変化すると思うんだよね。左だったらコインだね。なるほど、わかりました。じゃあ左の方に行ってコインに変えた瞬間右にダッシュ。おお呼んでねクリボーは。じゃあもう一回左の、一番左の方に行って、こっから右にダッシュ。あ、キノコ熱いよ、ここダメなのか、もう一回行けるはず。一番左に行って右、そうで、キノコになって、ここやったこれはマリオの位置によってカメックが変化させるものが違うっていう感じだったね。はい、それじゃあ次のトロールコースはこのコース、ザ・トロールズ・ヘブ・アイス。2つの目を持っている騙し方みたいな感じかな。これレッドコインって説明文に書いてるんだよね。おそらくね、ピンクコイン系のコースだと思います。4つのピンクコインがいると思うんですよ。それじゃあ早速やっていきますか。さて、どんな感じなんだろうね。あ、やっぱりね、4つのピンクコインだね。この上はまあ何もないとして、あ、これ顔をイメージしてるのか。じゃあオンオフをしてドアに入ると思うじゃん。何もしない、それが正解でしょ。ほらうまいよ、今日は幸先いいね。じゃあ土管に入ってこのまま何もしないで、ここで溶かしてくれる、よし、順調すぎ。じゃあここは、うわそれじゃあ、あのオンオフが変わる前にさ、すぐ左に行こっか、こういう感じでしょ。うわ、オンオフをしておかなきゃいけないのか。それじゃあここオンオフをしてすぐ下に降りる。あれ、ちょっと待ってちょっと待って、オンオフしたくないですか。そう簡単には、そしてやられねえよ私、そう簡単にはやられねえよ。ほら見て、このそれじゃあここオンオフをしてもらって、青を消して下に降りよう。これで次に進めるね。よしよしよし、そんで次はジャンプしよっか。こっちが正解。何？挟まれる！それじゃあここ下に降りてボム兵を着火させます。そういう感じでしょう。じゃあここ何もしないでいいんじゃないの？ここで待っておこう。こういう風に。そしたら勝手に火が着火させてくれる感じでしょう。で、右が開くの。あ、左じゃないんだね。そしてどっち？うわ、乗っていいのかな？これ。乗ってみよっか。ブブー、待って、あいつより先に、アラちゃん怒った。ちょっと乗ってくんない、アラちゃん。それじゃあスネークブロックに乗らないで右に行こう。そしたらドアに入れる感じ、そういう感じでしょ。よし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 、こっちで合ってるね。そんで、うわ違うの、待ってよ、下に土管があるのはずるいよ。じゃあここはオンオフするのが合ってたんだね。そして下に行って土管がある、そういう感じだ。それは分かんない。で、ここはオープンブロック叩いてみます。はっ、キノコなにあの石親父、リズム乗ってんだけど。キノコは下で出してもらおうか。そうそうそう、こういう感じでね。で、このまま右に行ってファイヤー取れない、大丈夫、取らなくていい。そんでこのまま右に渡ります。このブロックは
いや、なんもないのか。上に行くのかな。それとも、ここでファイヤー。うわあ、何やってんの。この左はなんだろうね。これは。なるほど、そっちでギュッ。え、これは間違い、間違いだろ。このとこ入れるみたいな。うわ、入れねえ。どうしよう。うわ、ここのブロック壊れねえか。あ、でも上にファイヤー出てきたよ。あ、これは回避できたっていうことなんじゃない。そういう感じでしょ。で、上は、上は何もないのか。で、ブラパが出てくる。ジャンプで、ここでワイヤー溶かして土管に入る。土管じゃない、ドアね。こっちで合ってたんだね。で、ドゥルドゥルで、うわ、なんかまずっぽいぞ。こっちはダメっぽいぞ。あ、大丈夫っぽい。なあ。いや、大丈夫、大丈夫、大丈夫だよ。で、ここでオンオフします。うわ、届かねえ。どうしよう。ここは、うわ、左下に中間ポイントがある感じか。なるほど、先にあの中間ポイント取っておいた方が良さそうだね。なんで一旦スタートからやり直そう。こっちのドカン入って左を失敗、それでいける感じで、ここで中間ポイントが取れて、こっから開始だね。どっから行こう。左から順々に行きます。まず緑の土管、こっから入っていきましょう。うわ、なんか上すぎた。何荒らしてる途中やんか。何よこれ。いつオフが変わるの、ここ。どうすればいいの、このやられ方は。そういう感じか。上行ったらなんかないかな。ワンちゃん抜ける。それじゃここ左押しっぱでいいっぽいね。左押しっぱ、よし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 。そしてこのスター取っておく。うわ、やっぱ取れないか。あれ、右にダッシュしていけってことかな、これ。それじゃあ右ダッシュしていってみる。ここでダッシュしてって、このオンオフブロックが変わって右のドアに入る。よし、上じゃないよね。よし、オッケー。で、ここで蹴っておいて。わかるわけないやんかー。一旦さ、蹴っておいて火を避ける、そういう感じでしょ。で、このツタに登ればいい。うわ、危ねえ。で、上早く行こう。左から行きます。うわ、危ねえ。あいつ高い場所まで来んのね。それじゃあここは P スイッチを押して一旦右に逃げよっか。あっ、これが正解。見て、うまくない。ここは順調に来れました。じゃあ次は緑の土管の右、赤の土管だね。ここで行きます。ここ簡単なんじゃないの。オンオフします。オンオフじゃねえ、パウはしてよかったのかな今。危ない。え、これは合ってたの。これ届くかな。ほっ、うわ、ダメ臭いね。なんか出てこない。ワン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 しかいねえ。じゃあこの赤土管入ったらすぐに左だね。こっち、そう、これで合ってるはず。オッケー。で、ファイヤー取ります。そしてすぐここに USA 取っていいのか。これは取ってよかったのか。どっちなんだろう。結局どっちでもいいっぽい、そういう感じでしょ。うーわ、神の甲羅いる臭い。これは鉄球であってくれ。そっち。それじゃあここはファイヤー取って溶かして US、 あ、これで合ってたんだね。そんで次はカロンの甲羅をちゃんと履いていきますね。さあ出てきて。あー、忘れてた。それじゃあここはバネを避けよう。ここに寄っておいたら大丈夫でしょ。そんでカロンの甲羅を履いて、履いてどうするんだろうね。あ、大丈夫、こっち。ん、わかった。ここのハテナブロックをカロンの甲羅でヒップドロップする感じだね。こっからジャンプして、ここでヒップドロップして下に鉄球を出す、これが正解だね。で、やった、危ねえ。え、大丈夫、これオン変わったけど大丈夫、合ってる感じですか。で、ここでチビになってドアに入る。まだピンクコインないもんね。うわ、どうしよう。じゃあずるい。それはわかんないって。じゃあここで一旦チビになって右にダッシュ、それでいけるはず。こういう感じ。オッケー、ナイス。で、中間ポイント入る。やったあと1個だね。ここはあと1個でクリアすることができます。じゃあラスト、青の土管いきましょう。USA キノコ取ってすぐここで抜く。うーわ、え、魚。それじゃあここは USA 取ってすぐジャンプ。よし、これで合ってると思う。で、ここで抜いて
リンクで行くのかな、こっからこっからちょっとリンク取って行ってみようか。なんかね、リンクが必要な気がするんだよね。オッケー。そしてここで待って、パウパウを叩いてドスを倒す。いやいや大丈夫、まだ間に合うよ。 USA ジャッカー、じゃあ USA のまんま左行ってみよう。いや待って、危ない、大丈夫、これ大丈夫じゃないので、パンブロックで倒せるみたい。うわ魚第2弾何匹も出てくるな。それじゃあここはドス落としておいて、パウを叩いて右だね。これでいけるね。ピンコインはもうね、このコース終わりだと思うんですよ。そんなに長いっていうコースじゃないしね。ここでリンクがいるのか。じゃあここで雲を抜いてリンクを取りに戻ろう。そして爆弾でさっきのところのね、あのいけなかったブロックを壊していくと思うんですよ。ここで爆弾で壊す、そういう感じでしょ。でもう一回しておかなくちゃいけないと思うんだよね。でさらにね、もう一回行くと思う。これでしょ正解は。いや大丈夫、よかった。これでゴールかな。これで全部集まりました。さあどういう感じでしょう。普通にゴールさせてはくれないと思うんだけどな。頼む、ゴールあって、もう一回最初からやり直しはきついよ。なんて書いてるよ、大丈夫ねえ、大丈夫、なんで変わんないのねえ、ここ変わんないの。もう一回扉入ってみよっか。そしたらありがとうございます。ああよかった、ゴールじゃないと思いました。それじゃあ今日もご視聴ありがとうございました。この動画が良ければグッドボタン、そしてリオキングのチャンネル登録ぜひよろしくお願いします。そして Twitter、TikTok もやっていますんで、動画説明欄の方からフォローをお待ちしております。最後までご視聴ありがとうございました。それじゃあまたね。